11時45分、茨城県常陸大宮市にある道の駅常陸大宮川プラザに到着しました。駐車場は普通車130台、大型車18台、障害者用4台のほか、思いやり駐車スペース、また日優先駐車用 EV 急速充電設備もあります。関東屈指の清流、鮎の舞う久慈川のほとりに位置し、豊かな緑と爽やかな風の心地よい憩いの場です。常陸大宮産の野菜や果物、米、切り花など新鮮な農産物を豊富に取り揃えております。地元で丹精込めて作られたおまんじゅうや漬物、地酒、お土産品も取り揃えています。この日は正月明けすぐだったので、まだ商品が欠品しているものもありますが、地元特産品を中心に種類多く販売されています。
おくくじのめぐみうまかっぺ、おくくじなす、原木生しいたけ、おくくじねぎ、くじ川水ふき、おくくじの花もも、おくくじ桜、花が咲くぶどう園のぶどう、おくくじあゆの里りんご、おくくじいちご、ブルーベリーフレンドファームのブルーベリー、つくろにくじ川きゃらぶき、くじ川乾燥ふき、えごま油、たっぷりエゴマ生ドレッシング、べっぴんピクルス、ちび丸納豆、ゆずきれい、爽やかゆずサイダー、ゆずパスタソース、自家製麹小川さん手作り味噌、塩田味噌、くじ川たけのこメンマ、とうえもんラーメン、えごまうどん、えごまラーメン、水ぽ牛、水ぽ牛メンチカツ、あゆの塩焼き、マニマニ農園の平賀優勢論、石黒たまご園の平賀優勢論、和の花の平賀優勢論、おくくじ卵、厚焼き卵、おくくじ、ブルーベリータルト、ブルーベリーチーズタルト、ブルーベリーコンフィチュール、和の花の平賀優勢論プリン、日立大黒の煮豆、堀江農園の紅はるか、生クリーム大福、おくくじいちご生クリーム大福、ジェラート&スムージーのジェラート、神丸純米飲料55、くじの山、おくくじのめぐみ、うまかっぺ、くじの山、梅酒、一枚すきはがき、読者セット、絵手紙セット、フードコート、フードコートに行ってみます。フードコートには麺や元気と水ぽ牛キッチンがあります。その奥にはレストラン日立亭があります。建物の裏には河原があり、すごく良い環境の道の駅です。この動画が気に入っていただけたらチャンネル登録、高評価をお願いします。